しいはずだよ。あまりつけるのかな。もう出ますね。ただ、あ、二人同士だね。こんなとこで降りる人いるんだな。一般の乗り行くんですね。
私だったら三沢まで行きますけどね、あの無料だから。なぜならば急にね、大地震があってね、工事が一旦止まったんですよね。懐かしいな。はい、これはね、ここはね、東海道ですね。ちょうど国道1号線、箱根駅伝が通る。雨降ってる。ここはね、グランドメゾン東亜ヒルズって言ってね、214件かな、 あの大きいマンションの工事をやらせてもらったんだな。あ、見える見える、ここだ。ここが一番端ですね、東亜ヒルズの。ずらーっとこれ長く続く、あの建物の思い出の建物ですね。この通りはね、そう、よく通ったな。この先に保土ヶ谷橋っていう渋滞のメッカがあるんですよね、そこを通過せば多少速くなるでしょう。東海道を左折するんですね、全体が。そこはね、ちょっと混みます。ちなみにこう歩いたことないや、いつもバイクだったかな、当時は。宿場でね、この一軒家があるんですけどね、これが確かね、庄屋さんかなんかでね、あの看板が立ってますよ、確か。そこは T 字路になってて、左に曲がると横浜東京ですね。右に曲がると、火葬場の方に行っちゃう、もしくは井戸ヶ谷ですね、になります。信号変わるかな、ちょうどそこのね、そこをちょっと青なったところが保土ヶ谷橋といって、この辺りの、ね、渋滞の中心地です。JR 東日本の保土ヶ谷駅の前を通ってきます、はい、ここもね、懐かしい。これちょうど駅前がちょっとそれたところなんですけどね、この駅前の大きいマンションがちょっとね、確かに関係ないんですけどね、この裏手のね、高台に立つね、マンションの工事だったかな。あれ見えちゃう、ちらっと見えますね。クイーンハイツのどこやね、あ、あれだ、あ、やったな、クイーンハイツのどこやですね。ここはしばらく2車線で、ね、流れがいいです。
う少しで浜松町という交差点ですね。これがね、やっぱり、八王子街道と分岐するところになります。こうもそこそこ若干混みますね。日の出町というところになりますね。そこには、市立中央図書館があってよく勉強しました。お休みのところ失礼いたします。おはようございます。長らくのご乗車お疲れ様でした。もうまもなく、横浜駅東口、横浜駅東口に到着となります。横浜でお降りのお客様、落とし物お忘れ物、ございませんよう、ご準備の方をお願いいたします。またトランクルームに、お荷物を預けられたお客様、ご自分のお荷物、お間違いのないように、帰りいただきますようお願いいたします。なお、バスの方もう少々走行してまいります。前方のカーテン開きまして、案内があるまではお席のお座りのままお待ちください。また、最近お忘れ物、非常に、増えております。棚の上、網ポケット、座席脇、特に携帯電話、スマートフォン、充電器、お財布など非常にお忘れ物、増えております。バスの方、到着しましたら、再度、確認の方お願いいたします。また、大変恐れ入りますが、ご使用になられましたリクライニングシートですが、前のお客様また後ろのお客様が出やすいよう、元の位置にお戻しいただきますよう、ご協力お願いいたします。また、大変恐縮なお願い事ではございますが、お手元、ゴミなどございましたら、バス、階段のところに、ゴミ袋ご用意しております。そちらの方に押していただきますよう、車内美化にご協力お願いいたします。なお、横浜、出ますと、次は終点池袋サンシャイン駐車場に、停まります。お間違いのないようにお願いいたします。本日も、杉崎高速バスご利用いただきまして誠にありがとうございました。またのご乗車お待ちしております。
もう間もなく横浜に到着となります。約10時間半の乗車でした。長かったね。帰ってきました。あ、横浜そう。じゃあ一旦切りますね。降りる準備します。あ、スカイビルですね。はい、横浜駅に帰ってきました。はい、横浜そう。いやー、荷物壊されちゃいました。バッグをなんかバギッと折れてね、これ多分ね、こうひねったんでしょうね、マスト君ね、あの荷物のお兄ちゃん、ね、ちょっとショックですね。弁償するって言われたけど、ね、本当に弁償するのかな。ではでは。